まずはじめに野菜を切っていきます。野菜は1センチ角ぐらいなんですが、うちのくりぼうはちょっと大きく口だからな、小さく切ります。食べやすい大きさに切っていきます。トマトはソース用に入れます。トマトはソース用なので別の小皿に避けておきましょう。では焼いていきましょう。では中火で焼いていきます。フライパンを温めてからオリーブオイルを全部投入しちゃいます。犬用なのでしっかり火を通していきたいと思います。焼き固まってきたので味に寄せていきます。ベースの形に整えていきます。整えたら蒸し焼きにします。焼き上がったオムレツにソースをかけます。ちょっと少なめにして入れます。よし。美味しいですか？いらない。